夢に見た映画のワンシーンのようなありふれたシンデレラストーリー叶えたって巡り巡る毎日に愛されて僕たちはいつの日か何者かになれたどこか孤独な時も不安に足をつく夢も僕ならできる口打ちでその一歩踏み出せたんだ
坂を避け